はい、皆さんようでございます、ではアーマードコア6引き続きやっていきましょう。このミッション時間かかってる。まだ激しいんじゃん、もう。ライフ変えたけど、まずは友軍アーキバス部隊の追払いを行う。外区への進行を阻むガトリング砲台とその先の防水 400MT を排除しろ。壁上からの砲撃が激しい。621遮蔽をうまく使え。あれ、
っちの方がいいな。ちょっとそこ戦略やっぱちゃんと練らないと無理かな。メインシステム戦闘モード起動。ミッション開始だ。まずは友軍アーキバス部隊の追払いを行う。外区への進行を阻むガトリング砲台とその先の防戦用脚 MT を排除しろ。敵将からの砲撃が激しい。壁は越えられんぞ。コーラリオ、ルミコンと共に
結局力は結局力技。どこどこどこ、こっち、これか。補給シェルパー、これ、おお、なんじゃこりゃ。あ、すごい、全弾補給。ということはここはあれかな、ボス戦かな。どうだろう。行くか。お。君がレイブンか。ラスティ。了解だ。あー、ぶつかった。背後、背後、
え、なんやて？領域外に脱出した。ここからは踊り抜きだ、621。え、え、嘘。マジっすか。途中から抜けるの？あ、待った。正面から攻めるのは得策じゃない。スティールヘイズのスピードで撹乱する。君は背後から叩いてくれ。来るぞ、引かれるなよ。ちょっと待った、ちょっと待った、はまった。あ、ここでこれ絶対ぶつかる。うわー、こいつ強え。敵の強みに対して数が見出せないときはアセンブルの時点で相性が悪い可能性が高い。アセンブルによる変化については傭兵支援シミュレーターで確認することがある。え、
センブルが悪いってこと？分からん。はい、ではね、ちょっと一回休憩して次戦車のね攻略を進めていきたいと思います。はい、ではね、ご視聴ありがとうございました。野坂岩でした。難しい。